125. 173. 142 panquecas. 181 folhas. 125. 173. 142 panquecas. 181 folhas. 100何とかっていうのは 100 e blá blá blá. 数字の 100 は 100 でしたよね? 100. でも 100何々っていう時は 100 じゃなくて 100 で、 おなじみの い 何々とですね。 100 e 例えば 111 だったら 100 e 11 11ね。 100 と 11 100 e 11。パンケーカはパンケーキのことですね。ホットケーキ。でも私たちの知るホットケーキっていうのはあんまりブラジルで少なくとも私の住む町では見たことがないです。どっちかっていうとクレープみたいな生地を作って肉を巻いたりとか、こっちではあまり食べる習慣はありませんが、日本のお好み焼きみたいな練り物、小麦粉と卵を使ったそういう状態のものをパンケーカって呼ぶ傾向があります。フォーリャは大きく分けて2つの意味があって、1つは葉っぱのことです。もう1つは紙ですね。コピー紙とか1枚2枚、ウマフォーリャ、ドゥスフォーリュシュ。そしてこのパンケーカもフォーリャも女性系の名詞です。なので数を数えるときには数字の1と2に注意しましょう。ウンドゥシュではなくウマドゥスになります。父は毎晩たくさんビールを飲みます。Meu pai toma muita cerveja toda noite. 私たちはレストランで食べるのが好きです。 A gente gosta de comer no restaurante. 友達はブラジルに行きたがってます。 Meu amigo quer ir pro Japão. 子供たちは7月に出発します。As crianças vão partir em julho. Consegue falar português mais rápido? もっと早くポルトガル語を話せますか? A sua casa fica onde? あなたのお家はどこですか?